皆さんこんにちは。聞く日本語のあずさです。だんだん寒くなってきました。皆さん元気にしていますか？今日は久しぶりにフリートークの形でお送りしています。フリートークは私が普段日本人同士と日本人同士で会話するときと同じようなスピードで話しています。なので聞き取りが難しいという人は英語と日本語の字幕がありますので字幕を活用してみてください。それでは早速始めます。今日のテーマはオノマトペについてです。またオノマトペって思う人もいるかもしれませんね。実は先日私は痛みを表現するオノマトペという動画をアップしました。まだ見ていない人はチェックしてみてください。そこでオノマトペについて考える機会があったんですね。実は私は日本人としてオノマトペってそこまで意識していなかったんですけれども、いろいろと調べてみると、実はオノマトペってすごく大事なんじゃないということが分かったんです。なので今回の動画は日本語にはオノマトペがあるけれどもどうしても好きになれないとか、勉強する意味がわからないとか、逆にオノマトペが好きだからもっと理解を深めたいという人にとって、全ての人にとってすごく有益な動画だと思います。これを見てもらえると、オノマトペもっと勉強しようという気持ちにきっとなると思います。なのでぜひ最後まで楽しんでください。この間その痛みを表現するオノマトペについて動画を作った時と同じタイミングで Reddit というウェブサイトがあるんですけれども、そこで一つの質問をしました。それは、みんなが好きなオノマトペは何ですか？みんなが好きなオノマトペは何ですか？これはもちろん日本語を勉強している人に向けての質問です。で、そこでびっくりしたんですけれども、なんと120個コメントが返ってきたんですね。で、その中で一番多かったのがふわふわだったんです。ふわふわっていうのは柔らかいものを表現するオノマトペです。知ってる人も多いかもしれません。そして次に多かったのがキラキラ。キラキラっていうのは何か輝いている星とか、こういうピアスとかジュエリーとか何でもいいんですけれども、何かが輝いているという状態を表すオノマトペです。で、あとはどんなものがあったかなと見てみると、ゴロゴロとかワンワンとかニコニコとかいろんなオノマトペを挙げてもらいました。しかしコメントの中でいくつかこういう声もあったんです。オノマトペなんて大嫌い。オノマトペは難しい。どれも似ていて分かりにくい。で、これは日本語ネイティブである私にとってとっても意外なコメントだったんですよね。日本人にとってはオノマトペって状況を説明するときにとっても便利な言葉なんです。例えば雨がザーザー降っているっていう文章があったとします。で、このザーザーっていうのがオノマトペです。これを普通の文章と比べてみると、雨がたくさん降っている、雨がザーザー降っている、こうなりますね。で、この2つの文章を比べた時に私は個人的にザーザーの方がそのシーンをイメージしやすいと思います。だからオノマトペってちょっと感性に結びついているところもあるんですよね。で、だからこそ確かに日本語を話さない人たちで日本語を勉強している人たちにとってオノマトペは理解しにくいのかなとも思いました。で、しかも音も似ているものがたくさんありますよね。例えばコロコロとかゴロゴロとかで、そこで私はオノマトペがすごく気になったので、いろいろなその研究の、文章とか、ウェブサイトとかを読んで調べてみたんですよね。で、まず疑問に思ったのは、なんで日本語にはそんなにたくさんのオノマトペがあるのかについてです。で、これについて少しお話ししようと思います。
英語とかヨーロッパの言語にも音を表現するオノマトペっていうのはあるんですね。でただ日本語と比べてかなり少ないようです。で例えば日本語のオノマトペにワンワンっていうのがあります。これは犬が吠えている状態を表すオノマトペです。犬がワンワン吠えるっていうふうに言います。でこれを英語に直した時に、英語だと bark っていう一つの動詞に置き換えることができるんですね。なので、英語とかそのヨーロッパの言語っていうのはオノマトペを使う代わりに、動詞で全てを表現してしまうという傾向があるそうです。でもう一つ例を挙げると、例えばそのダイヤモンドみたいにキラキラ光るでキラキラ光るで、これはキラキラっていうオノマトペを副詞的に使っているんですけれども、英語だとスパーコーっていう動詞になりますよね。でそんな感じで日本語はその副詞的にオノマトペを使うことによって情景を表現するという傾向が強いことが分かりました。それからこんな面白い研究もありました。日本語を勉強している人たちの中でオノマトペに対しての反応が大きく2つに分かれるということなんです。一つのグループは、オノマトペって楽しいな、もっと勉強したい、もっと上手になりたいっていうすごくモチベーションが高いグループで、もう一つのグループがなんかオノマトペって子供っぽいな、オノマトペを勉強するぐらいならもっと難しい単語を勉強したいっていう、少しオノマトペに対して消極的なグループです。これも面白いですよね。皆さんはどっちですか？でここでの疑問なんですけども、本当にオノマトペって子供っぽいのかなということです。でこれはもしかしたら皆さんが少し疑問に思っている点かもしれません。でもはっきり言います。オノマトペは別に子供っぽくないです。むしろ大人でもたくさん使います。確かにオノマトペの中には子供っぽいものがあるんですよね。例えばさっきの犬がワンワン吠えるとかいう、そのワンワンっていうなんか動物の鳴き声を表すオノマトペとかは、どちらかというと子供が読む絵本とかに出てきそうなイメージです。だけれどもそれよりももっと多くのオノマトペは大人でも使うオノマトペなんです。例えばそっくりとか、そっくりっていうのは見た目とか性格が似ているという意味です。でこんな文章があったとします。 A さんと B さんは双子なので顔がそっくりです。でも A さんはハキハキ喋ります。 B さんはゆっくり喋ります。なので性格が全然違います。うっかり2人を間違えることはありません。でこの短い文章の中に実はオノマトペが4つも出てきたんです。気づきましたか？まずそっくりで、それからハキハキ、これはとってもクリアに、もうダイレクトに明るくっていう意味です。でそれからゆっくり、これは分かりますよね。ゆっくりはスピードが遅いという意味です。そしてうっかり、これは難しいな。うっかりは、自分が意識してなくて、何かをしてしまうということです。だからうっかり間違えるっていうのは、間違えようと思っていたわけじゃないんだけども間違えちゃったって意味なんですね。で今みたいな感じでこんな短い文章の中にも、オノマトペが4つも出てきているので、これは大人でもオノマトペをたくさん使うっていうことなんです。でこんな風にオノマトペって実は日常生活でたくさん使うんですね。なのでオノマトペはちょっと子供っぽいから勉強するのやめようって思ってる人がいたらちょっと考えてほしいんですね。中には子供っぽいやつもあるんだけれども、実は大人でもたくさん使うので覚えておくととても便利な時があるんですよ。
しかもオノマトペを使うとすごく自然な日本語に聞こえるので、私個人的にはオノマトペの勉強はとってもおすすめです。ここで皆さんからこんな声が聞こえてきそうですね。じゃあどのオノマトペが子供っぽくて、どれが大人が使うやつなのっていう、これについては割とはっきりした答えが出せると思います。それは音を表現するオノマトペは少し子供っぽく聞こえるかなという意見です。オノマトペには音を表現するものと状態を表現する擬態語と呼ばれている2つの種類があるんですね。でその中で音を表現するオノマトペっていうのはどっちかというとその子供向けの絵本とか漫画とかに出てきそうな感じです。例えば風がピューピュー吹いているのピューピューとかね、あとは雷がゴロゴロ鳴っているのゴロゴロで、それは多分その漫画のシーンとかその物語の中のシーンをより情景豊かに表現するためにオノマトペを使うことになっていると思うんですね。で一方で状態を表すオノマトペは大人でも使うことが多い気がします。ごめんなさい、これはあくまで私の意見です。例えば、乾燥して手がガサガサになる。これは普通に大人でも言いますね。あとは似たような感じで髪の毛がゴワゴワになる。これは髪の毛が傷んでいるっていう意味です。で髪の毛がゴワゴワだから美容院に行った。そしたらサラサラになった。髪の毛がサラサラっていうのは髪の毛が傷んでなくて綺麗な状態に、その手触りが良くて綺麗な状態になったっていう意味です。であとはもう一つすごい大事なポイントは、最後がりで終わっているオノマトペは大人でもよく使います。例えばぐっすり眠るのぐっすり、よく眠るって意味です。それからしっかり歯を磨くのしっかり、これは、歯を適当に磨くんじゃなくって、もう徹底的に磨くって意味ですね。それからあっさりしたスープを飲むのあっさり、これは油っぽくなくて味が濃くない、非常にライトなスープって意味です。あっさりしたスープで、あとは家でまったりするとかまったりで、これは家でリラックスする、のんびりするっていう意味です。のんびりもそうか。でこんな風に最後がりで終わってるオノマトペってめっちゃいっぱいあるんです。しかもそれが会話でよく使われるんです。だから私のチャンネルでもワードオブザデイでたくさん紹介していこうと思うんですけれども、そういった、オノマトペですね、ぜひぜひ皆さんも覚えて、で日本語の会話がもっと自然になったらいいなと思います。今日はたくさん話しましたが、オノマトペについて皆さん少し分かっていただけましたか？で皆さん、覚えるのめんどくさいし嫌だなって思うかもしれないんだけれども、すごい難しい単語を覚えるよりもオノマトペを覚えた方が会話としては自然な日本語が身につくと思うし、いいんじゃないかなと思います。それはちょっと皆さんにお任せしますが、私のおすすめはぜひオノマトペを覚えてください。今日は以上です。じゃあねー。